今日も動画をご視聴いただきありがとうございます。とくちゃんです。このチャンネルでは日本一の清流仁淀川関係の動画、さらには世界中を旅した動画をアップしています。いいねボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。さて今日は佐川町にやってきました。観光駐車場という名前にここなってました。前はこのスペースだけだったんですけれども、びっくりするぐらい広くなっておりました。これも NHK の朝ドラ効果でしょうか。坂は周回バスの乗り場でもあるようですね。で、道の駅ができておりまして、道の駅まで往復しているようです。ただ時間がこれですのでね、なかなか辛いなという感じではあります。で、今日はここからすぐのところの、そこに見えてますが本場ベトナムサンドイッチって書かれているこのお店でやってきました。フォンバインミーですか。今テイクアウトだけだって。あ、じゃあ、はい、テイクアウトしましょう。しましょうか、はい、どこで食べると楽しみです、はい、レモングラスにしようかな。全部、あ、こういうのもあるね、フォーセット。そうそう、うん、あ、フォーいい ね、 ね、うん、よ。じゃあ私トムヤムセットね。トムヤムセット、うん、じゃあ私はちょっと木型の食べてみる、うん、トリフォーセット、はい、うん、じゃあトリフォーセットとトムヤムセットを1つずつ、はい、ちょっと前に選べるですね。30分ほど待ちましてできたという電話をいただきましたので取りに行っております。ペイペイ使いますね。かわいい。今気がつきました。あ、こんな感じですね。はい、やっぱりこうキッチンカーで出店をしに行くみたいです。では車の中にいただきます。私はトムヤムで、生ハム。いやー、ちょっとやばいよ。オーバー、どうしています。パンがあるんですが、バラバラこぼれております。これもそれだけですか？いや、マーキの公園からの風と言ってもらいたいところでしょうが、はい、キンプ神社からの風にしましょう。キンプ神社からの風を。では、食事終えましたので、ここから歩いていこうと思います。まず、牧野富太郎の生家の方に向かって歩いていきます。明治教館にやってきました。ここは牧野富太郎が勉強したところということでドラマにも出ていましたね。
はい、ブームになる前はおじいが中で昼寝をしていました。昼寝していましたね。私がそこで昼寝をしておりました。それぐらいついておりました。まあ、こういった人たちが勉強をしていたというような説明があります。岸跡、この岸屋っていうのが牧野富太郎の生家の酒屋さんだったんですね。で、今はもうなくなっています。で、あ、牧野富太郎館にも岸屋の看板が上がってるじゃん。これが生家なんですよね。なんかほら、ここ前行った時に、はい、花のしおりを、あ、もらったね、くれたけど、今そのサービスをやってるかどうかだよね。ああ、それはないでしょう。さすがに。さすがに人が来てね、たくさん持っていくから。ここは入館無料ですね。はい。おばあの嬉しい入館無料。再現されてるわ。なんか全然変わってる。違ってますね。前はこっちがなかったんですよね。うん、あ、でここにこのほらジオラマを持ってきてるじゃない。ジオラマ、ほんと、ね、向こうの中の郷土会館がなんかの、はい、はい、こんな感じのお部屋だったというのは再現されております。装置のイメージしたそうです。いろいろ資料があります。ふるさと館出てきました。でここに看板がありますが、このルート行きます。これが金峰神社、はい、これ金峰神社の参道です。裏参道ですね。ここを上がって、あの富太郎はあの神社上がったと、よくドラマでも出てきておりましたね。あそこ紅葉してますね。で我々はこの看板に従ってこちらへ行きます。ちゃんともう曲がり方にすべて、あ、本当、うん、あそこにも曲がり方、うん、こういう風にしてくれると安心ですね。なかなか厳しそうですよ。なかなかこれですよ。毛がたくさん出る。おばあが毛が出ると言っております。これガチの道ですよ。今日はあのトレッキングシューズ履いてきたんですね。履いてきてよかったわ。いっぱいあの栗の実が落ちてるわ。いや、本当によかったね。熊が怖いおばあ。牧野博士のスケッチロードっていうことで、このスケッチが展示されてました。登りはまだまだ続く。あ、シャドウがちょっと緩やかになってよかった。結構深い森の中ですよね。はい、峠に到着のようです。ああ、これから下りです。よかった。スケッチロード、石畳になっています。はい、降りてきました。この街が見えてきましたね。どれぐらいですかね。15分ぐらいでしたかね。割とスムースに行くことができました。非常に整備された道で良かったです。はい、さっき通ったのはそこの道ですね。西谷上り口から岡崎上り口、 今この辺りですね。はい、その辺りに来たわけですね。はい、でこうやって横倉神社の前を通ってこう来て帰るとですね、ということだそうです。文旦が実っています。その下は食わず芋ですか。コントラスト。横倉神社まで歩いてきました。この石段なかなか手ごわそうですよ。はい、到着です。
横倉神社。本殿は完全に覆われてますね。では拙者に参拝しましょう。嫌とか言っているおば、ここに由緒書きありましたね。1719年創建。石手寺薬師如来。猿丸大王伝説の墓。ここはちょうど猿丸峠というところだそうです。ここを行くんですか、これを。あ、これね、上100メートルにあるそうです。この紅葉の下が深尾神社です。お殿様関係でしょうね。川城跡、1573年一万石。はい、そこに深尾さん、深尾のお殿様のお墓がありますね。駐車場まで戻ってきました。ここまでで88分、 5.14 キロ、累積標高差135メートルでした。ちょっと紅葉はいまいちでしたね。もうちょっと綺麗な紅葉が見られるかと思ったんですが、残念でした。はい、まあ、今日は牧野さんの道をたどるツアーでしたね。すごいね、観光場所です。はい、駐車場が昔はこんなことなかった、ね、だってそもそも駐車場なかったからね。はい、牧野さん効果ですね。では戻ります。